皆様こんにちは。真っ白な入道雲に夏の訪れを感じる今日この頃、いかがお過ごしでしょうか。ペロと申します。ただいまお昼の1時、大阪府上空、窓の外には淀川が見えます。天気は晴れ、湿度は 70%、 機材は B787。 大阪府豊中市の大阪国際空港、通称伊丹空港へ向かっております。いきなりなのですが、皆様ここ最近お嬢様ブーム感じていますでしょうか。お嬢様 VTuber をやってる方がいたり、佐賀大学のお嬢様部の皆様がゴミ拾いをしてご活躍されているなどなど、テレビ、YouTube、Twitter 界隈でお嬢様というワードを見ない日はないほどのブームです。これに便乗しようと私のリサーチで、日本で一番お嬢様を感じることができる街をリサーチしたところ、宝塚歌劇団がある兵庫県宝塚市に行き着きました。ということで今回は兵庫県宝塚市で2泊3日過ごしたいと思います。宝塚市にお邪魔するのは10年ぶりです。お嬢様の下りは半分冗談で半分本気なのですが、本命は阪神競馬場へ宝塚記念を見に行くことです。それに伴い一点注意なのですが、今回は宝塚市の阪神競馬場にもお邪魔する予定なので、いつもの動画にはないギャンブル要素も少々あります。未成年の方やギャンブルの苦手な方はスキップするなどご注意をお願いいたします。基本一人旅行なのですが、ところどころ助っ人をお願いした宝塚市在住の先輩とご一緒する予定です。二人だといろんな料理を食べることができるので、今から楽しみです。大体食事をしているマイペースな動画ですが、最後までお付き合いいただければ幸いです。また数ある旅行動画の中からこの動画をご覧いただき、誠にありがとうございます。どうぞよろしくお願いいたします。無事到着いたしました。 ANA の皆様、安全かつ帝国運航感謝いたします。それでは空港を出まして、大阪モノレールの大阪空港駅です。モノレールには乗らずに駐車場へ。先輩が迎えに来てくれたので、宝塚市内へ向かいます。市役所通りを通って向こう側を渡って、坂瀬川駅近くのこちらのグラタンを食べたかったんですよね。まずは明太トーストを。バターが染み込んだバゲットに明太子のしょっぱさがたまりませんね。お、来ましたね。溶岩みたいにグツグツしています。エビグラタンです。チーズの香りが食欲をそそります。いただきます。うまー。クリームソースとチーズとバターの香りとエビのプリプリ感のカルテット、一つ一つの味がしっかりしていてめちゃめちゃ美味しいです。マカロニの中にもクリームが入っていてめっちゃ嬉しいです。マカロニの穴ってグラタンを食べる時のために開いているんだなぁとしみじみ思いました。焦げているチーズも香ばしいです。間違っていたら大変申し訳ないのですが、ゆり根かな、じゃがいもかな、後味に根菜類系の香りも感じるような気がします。お店の雰囲気はちょいとレトロな感じです。落ち着いた感じで静かにゆったりお食事できるのもいいですね。マスターの操作した電車でグラタンが到着するのも嬉しい遊び心です。めちゃめちゃ美味しかったです。ごちそうさまでした。お嬢様家から 80% ぐらいのおしゃれな美味しいグラタンでした。それでは先輩と一度別れて電車に乗ります。
阪急今津線に乗ります。この電車が来た時の音が懐かしいです。阪急今津線で宝塚駅にあるホテルへ向かいます。阪急今津線といえば有川博先生の小説、阪急電車の舞台で、映画化された時のロケ地で有名になりましたね。中谷美紀さん、芦田愛菜さん、戸田恵梨香さん、有村架純さん、相武咲さん、玉山哲司さんなどなど、めちゃめちゃ豪華なキャスティングの映画です。私は小説も読んでるし、映画も見たのですが、宝塚駅から西宮北口駅までの各駅ごとにメインの登場人物が変わっていくんだけど、登場人物同士が微妙に絡み合い、みんな多かれ少なかれハッピーになるみたいな元気が出るお話です。かくいう私もここだけの話、この路線の大学に通っていたので少しノスタルジックな気持ちになっています。宝塚駅に着きまして花の道を歩きますよ。宝塚駅から宝塚大劇場へ続く花道から花の道という名前がついたみたいですね。この日は宝塚大劇場で公演があるみたいで、女性のファンの皆様が劇場の方へ歩いていますね。競馬の話になりますが、毎年宝塚記念当日、花の道ステークスというこの花道が名前の由来のレースも行われています。こちらの有名なサンドイッチ屋さんで何か買っておきましょう。ホテルで食べましょうか。今回のホテルはこちらです。宝塚ホテル。こちら夜に撮った動画ですが、ホテルのエントランスです。シャンデリアと階段がかっこいいです。歌劇団のギャラリーもありました。お部屋は最上階の5階です。廊下ですらかっこいいです。絨毯が柔らかくて、雨降った時の阪神競馬場の芝生並みに足元に優しいです。お部屋は555。それではお部屋チェック。なんというお嬢様力を感じるお部屋なのでしょう。壁の模様やベッドがおごそかで落ち着いた雰囲気。だけどぬくもりを感じるお部屋です。ベッドに寝転ぶとこんな感じ。照明の光り方がおしゃれですね。お部屋自体はスタンダードルームなので17平米と少々狭いですが、天井が高いのは開放感ありますね。窓の外はこんな感じです。向こう側が見えます。このお部屋で1泊1万7000円ぐらいでした。お風呂もついています。広いバスタブ。シャンプーがお花の香りがする高級そうなシャンプーでした。クレンジングオイルがデフォルトで置いているのがお嬢様力90% です。それではおやつのサンドイッチを食べます。組み合わせフルーツというセットのサンドイッチです。左から野菜サンド、コロッケサンド、フルーツサンド、ハムサンド、そして卵サンドだと思います。まずは一番左のサンドイッチを。トマト、キュウリ、レタスのサンドイッチですね。レタスもキュウリもシャキシャキしていて、少しだけ塗られているマヨネーズが合いますね。コロッケサンドとハムサンドもいただきまして、本命の卵サンドを。率直な感想としては、一切れじゃなくてもっと食べさせてくださいって感じです。ゆで卵をマッシュしたやつではなくて、オムレツみたいな、スクランブルエッグみたいな。マヨネーズ味じゃなくて、卵の風味を味わえる卵サンドですね。噂に聞いていましたが、これは美味しいですなぁ。最後はフルーツサンドを。
クリームが雲みたいに軽くて、舌触りがシルクみたいに滑らかです。あっさりしているので、何口でも食べたくなるフルーツサンドですね。これは、卵サンドとフルーツサンドのセットが売り切れているわけですな。卵サンドとフルーツサンドがルマンさんのツートップだと個人的に感じました。お嬢様力 100% のサンドイッチでした。タリーズの缶コーヒーでフィニッシュ。ごちそうさまでした。少し休憩して夕方の6時です。こちらが宝塚大劇場ですね。宝塚大橋を渡りまして、宝塚南口駅の近くの住宅街に来ました。こちらのレストランで先輩と食事します。それではソーダ水ですが、宝塚の夜に乾杯です。まずは生ハムから。塩気がガツンときて熱くて湿気がある、今日みたいな日は特に美味しく感じます。オリーブオイルの香りがとても豊かで、ハムを咀嚼した後、鼻孔を突き抜けていきます。お次はトマトとバジルのピッツァです。チーズがコリコリしていて、こっちのしょっぱさも心地よいですね。ピザの生地もまるで米粉パンみたいにもちもちしていていけますね。パスタはミートボールのミートソースにしました。トマトよりもデミグラスソースよりのソースな気がします。コクがあって赤ワインを凝縮したようなお味です。ミートボールは甘くてプリッとしているのかなと思ったら柔らかくてスパイスが効いてるミートボールです。デミグラスソースと一緒に食べると美味しいです。お肉も注文しました。牛ハラミのステーキです。なんということでしょう。程よい焼き加減で肉肉しさを感じます。そして少し甘くて少し酸っぱくて、めちゃめちゃコクがあるバルサミコ酢と合います。癖の強いバルサミコ酢の酸味が癖になる味ですね。最後は白桃ムースのケーキでフィニッシュです。桃の果肉がゴロゴロ入っていて、全身で桃の優しい甘みと酸味を感じます。お嬢様力 80% の美味しいイタリアンでした。ごちそうさまでした。それでは先輩の車に乗せてもらって。暗くてすみません。大阪府豊中市。飛行機好きの聖地、千里川土手に来ました。少し歩いて川沿いに来ました。これ倍率 1.0 倍なのですが、この距離で滑走路があります。おそらくですが、日本の飛行機観光スポットとしては、最も近く、飛行機を拝めるスポットではないでしょうか。伊丹空港は南側からの着陸が多いのでタイミング合えばこんな感じでじゃんじゃん飛行機が降りてきます。ジェットエンジンのソニックウェーブが聞こえてきて、そして視界いっぱいに近づく飛行機。自分の頭を過ぎた後、カラフルな滑走路に突っ込んでいく姿は、めちゃめちゃ迫力ありますね。
そして飛行機が過ぎ去った後に風が吹くのですが、それがめちゃめちゃ気持ちいい。最後は日本航空のボーイング787でフィニッシュです。滑走路に突っ込んでいく機体のお尻がかっこいいです。1時間ほど満喫しました。小腹が空きましたので仁川駅近くの中津浜線を走っています。こちらのうどん屋さんで夜食を食べたいと思います。ガチンコカスうどんのカス大盛りにしました。カスうどんにエビ天と卵と肉トッピングです。ふうふう。麺はさぬきうどんみたいなコシのあるうどんです。出汁は甘めでうどんに絡みます。お肉は甘い出汁と相性良くてさながら牛丼食べてるような感覚に陥ります。カスもいただきます。カリッと揚げられたホルモンがクリスピーで噛むとじゅわっと口の中に旨味が広がります。カス大盛りにして大正解でした。卵を絡めるとスタミナつきそうなうどんになりますね。深夜の3時まで営業されてるみたいで、今は夜の10時ぐらいですが、ほぼ満席です。これは人気店なのも納得ですなぁ。めちゃめちゃ美味しかったです。ごちそうさまでした。それではホテルへ戻りますか。S 字カーブになっている蓬莱橋を渡ると、阪急宝塚駅が見えてきます。それではホテルへ帰ってきました。おやすみなさい。おはようございます。2日目の朝の11時です。花の道を歩いています。今日の予定ですが朝ごはんを食べて競馬場に行きます。ソリオの中を見てみましょう。こちらで朝ごはんを食べたいと思います。まずはスープとサラダをいただきまして、デミグラスソースのオムライスにしました。いただきます。デミグラスソースは濃くと卵のふわふわ感が口の中で混ざり合いますね。中はチキンライスではなくてバターライスかピラフだと思います。実はこういったふわふわのオムライスよりスタンダードなケチャップのオムライスが好きなのですが、こういったオムライスも洋食っぽくてありですね。優しい卵の風味が朝ご飯にぴったりです。スプーンが止まりません。お嬢様力 70% 近くの朝ご飯でした。ごちそうさまでした。それでは改札をくぐりまして電車で仁川駅に向かいます。仁川駅に到着しました。G1 なのですごい人ですね。競馬開催の日の仁川駅は地下道で阪神競馬場まで行けますよ。ここからは少しギャンブルパートになるので、ギャンブルが苦手な方はスキップお願いいたします。ちなみに最近競馬が本当に調子良くて、先週は1500円が9万5000円になりました。今4週連続で黒字なので、この勢いで皆さんにいいところをお見せしたいと思っています。それではバーコードを読み込んでもらって入場します。入場料は500円です。メインの宝塚記念は11レースなのですが、今6レースのパドックですね。
この風、この肌触りこそ阪神競馬場よ。何か食べようと思ったのですが、どこのお店も強烈な行列です。コースがあるメインスタンドへ来ました。これは7レースなのですが、馬の地響きがたまりませんなぁ。今日の馬場の状態を2時間ほど熟考しまして、メインレース宝塚記念のパドックの時間です。ちなみにこの日はどのレースも前で競馬してる馬が残っています。それでは馬券を買います。5番人気パンサラッサ、君に決めた、犬種は副賞です。3着までに入ると当たりです。的中すると5万円か15万円ぐらいになると思います。ワイドでも少し買っておきました。1から3着に指定の2頭が入選すると当たりです。パンサラッサくんの返しうまいですね。リラックスしています。ファンファーレが鳴っています。阪神 2200m なのでホームストレートを通って一周するコースです。ちなみに宝塚記念というレースは春のグランプリという位置づけのレースでして、その年の上半期の最強馬を決めるレースです。近年このレースの勝ち馬がフランスの世界最高峰のレース凱旋門賞に挑戦することが多いので、毎年見応えがあるレースになることが多く、個人的に大好きな G1 です。ゲートに入りました。宝塚記念ゲートイン終了。スタートしました。早いスタート。6番タイトルホルダーもう押しています。横山和生は余裕なし。これに10番ヒシーガースがついていって、11番バンサラスタ勢いついた、前へと迫ります。12番ウィンマリリン、さらには15番ディープボンド、横に広がっての先陣争い。この一角インコース後位に2番アフリカンゴールド、その後に10番のヒシーガース一旦引きました。17番ギベオン、9番マイネルファンロン、4番エフフォーリア中段インコース、さらには7番デアリングタクト、各は1コーナー回っていきます。隊列を11番のパンサラッサがこの間に引っ張りました。2馬身から3馬身リードを広げにかかります。2番手に6番タイトルホルダー、2馬身後ろの3番手内2番アフリカンゴールド、外に15番のディープボンドで向こう正面、3馬身開いて12番のウィンマリリンです。中段10番のヒシーグアスが行って、17番ギビオン、 1000m は57秒6。この一角に9番マイネルファンロンがいます。その後ろ2馬身開いて4番エフフォーリア中段の一角、外に並ぶ7番のデアリングタクト、3馬身開いて8番ステイフーリッシュ、後方寄りに18番ポタジェ、インコースからは3番メロディーレーン、並んで5番のアイアンバローズ、その後3頭16番グロリアムンディ、14番キングオブコーチ、13番アリーボ、最後方からレースを進めます。3、4コーナー中間、前は11番のパンサラッサ、リード2馬身半ほど、2番手6番のタイトルホルダー、3番手15番ディープボンド、今日も和田龍二は早くから手綱を動かして3番手、その後12番ウィンマリリン4番手、その後マイネルファンロン、内アフリカンゴールド、間から10番シーガース、4コーナーにかかります。前は11番パンサラッサ、6番タイトルホルダー並び抜ける、4コーナーから直線、タイトルホルダー先頭に変わった、リードを体半分1馬身取った、2番手パンサラッサ、ディープボンド間をさばいて、12番のウィンマリリン、10番シーガース、9番マイネルファンロン、外からデアリングタクトがしのぎ寄る。150の地点で先頭は6番タイトルホルダー、リードは3馬身、ヒシーグアスが詰め寄る。3番手ディープボンドにデアリングタクト、先頭は6番タイトルホルダー、風前絶後の阪神三冠ゴールイン、やりました。6番タイトルホルダー、またも阪神の王者。6着でした。悔しいけど負けです。私はギャンブルに負けた時にいつもこの言葉を思い出します。贅沢負けた時こそ忘れるのではなく、真摯に自分と向き合って次の勝負に備えます。それにしても、いやー馬券は負けましたが、久しぶりの競馬場を楽しませてもらいました。
かったタイトルホルダーは秋にフランスの凱旋門賞に挑戦するみたいなので応援したいと思います。あと思ったのは久しぶりの阪神競馬場ですが、お客さんのマナーがめちゃめちゃ良くなってますね。10年ほど前はゴミや外れ馬券を地面に捨てる人とか多かったり、岩たらく馬しろとかヤジを飛ばす人がたくさんいたけど全然いなかったです。最近競馬が流行ってるらしいので若い人たちが増えたのがきっかけかもですね。先輩と合流しまして晩ご飯を食べに行きたいと思います。こちらの焼肉焼き鳥屋さんで晩ご飯を食べたいと思います。それではウーロン茶で乾杯です。競馬場が人多くて暑かったのでお茶が五臓六腑に染み渡ります。まずはつくねと手羽先です。ニンニクがたまりませんね。こちらハワカドリというお肉です。これもニンニクがたまりませんね。左上がつくね、左下が手羽先、右上が鶏レバー、右下がワカドリです。手羽先とつくねをいただきまして、鶏レバーを、先輩の焼き方がうまいのか外側はパリッとして中はしっとりして、いい意味でねっとりとレバーの味が舌の上に絡みつきます。それでは楽しみにしていた若鶏を、うまぁ、めちゃめちゃ柔らかいです。顎に少ししか力入れてないのにお肉に歯がめり込んでいきます。お次は味噌ダレで食べてみましょう。味噌ダレが絡んでめちゃめちゃご飯が進みます。佐賀県や鹿児島でお邪魔したこういった鶏肉の焼肉屋さん人気でしたが、こちらのお店もめちゃめちゃ美味しいです。ここで迷わずご飯のおかわりしちゃいました。こういったご飯を食べることを目的にできる食事がやっぱり好きなんですよね。もう若鶏があれば無限にご飯を食べれそうです。今の私はさながら人間火力発電所、お肉とご飯が私のお腹の中でもりもり栄養になっていきます。いやあ、こんなに美味しいのにお求めやすいお値段です。ごちそうさまでした。それでは腹ごなしに少しドライブをしまして、ネパールカレーとかおしゃれですね。カトマンデウカレーとチーズナンを注文しました。いただきます。まずはチーズナンから。これはもはやピザですね。チーズがコリッとしていて、ナンの生地にバターっぽい香りもします。伸びるチーズが美味しいです。カトマンデウカレーを、辛さは中辛でお願いしたのですが、バンコクで食べたマッサマンカレーみたいな、ココナッツミルクみたいな風味と、そして玉ねぎの甘みを感じますね。鶏肉は香ばしくて、カレーのスパイスと合いますね。お次はナンをカレーにディップします。これは高級カレーパンのような甘さが際立つナンとカレーです。メニューに淡路島産の玉ねぎを使用してますと書いていましたが、玉ねぎの旨味がしっかりしている印象です。
ちなみに、このチーズナン600円なのですが、とんでもないボリュームです。食べても食べてもなくならないです。デザートはマサラチャイにしました。おお、これはシナモンのような、でも後味は生姜のように爽やかな紅茶で。目の前にタージマハルとガンジス川が見えました。ガムシロップも入れましょう。今日みたいな蒸し暑い日に飲みたい甘くてパンチが効いたチャイになりました。チャイがおしゃれなのでお嬢様力 70% です。ごちそうさまでした。それではホテルへ戻りますか。おやすみなさい。おはようございます。朝の8時です。花の道を歩いています。11時の飛行機に乗るので伊丹空港へ向かいます。お、七夕ですか。健康でありますように。急いでなので字が汚くてすみません。この人馬券当たっているといいな。宝塚駅です。でも電車には乗らずに、バスで伊丹空港まで向かいます。176号線を東へ走りまして、30分ぐらいで伊丹空港に到着。料金は驚異の240円でした。それでは問答無用で展望デッキへ向かいます。画面左が初日に行った千里川土手ですね。ちょうど離陸しそうな飛行機がいました。今日は天気も良くて絶好のフライト日和ですね。それでは2階へ降りまして、何か朝ごはん食べたいですね。あれ、こんなところに551蓬莱が。モーニングセットです。タンツーメンと豚まんです。いただきます。醤油ラーメンっぽいのですが、八角の香りが台湾風な感じのラーメンです。麺がツルツルしてスープに絡みますね。ひき肉もしっかり味がついています。それでは豚まんを。パク。言わずと知れた有名な豚まんですが、改めて美味しゅうございます。少し分厚くてもちっとした皮の部分。中のあんの玉ねぎと脂身が甘くて、しっかりした味付けなので、分厚い皮が美味しく感じますね。改めて食べると、ハンバーガー食べているような感覚に陥ります。ごちそうさまでした。制限エリア内に入りました。何か昼ご飯食べたいですね。昼ご飯にたこ焼きとかいいですね。たこ焼きじゃなくて明石焼きにしました。ふわふわですね。だしにつけますよ。明石焼きは卵焼きなんて表現しますが、たこ焼きとまた違って油っぽくなくて卵の風味を感じます。だ
出汁も卵の風味と合うので、さながら、出汁オムレツのような佇まいです。少しですが出汁に入ってる三つ葉も口をさっぱりしてくれて、援護射撃。朝や深夜食べるならたこ焼きより、明石焼きの方が美味しく感じると思います。最後の一個は切ない。朝の10時までの利用なら50円引きしていただけるみたいで700円でした。お出汁だと少し上品に感じるのでお嬢様力 70% です。ごちそうさまでした。それではあとは飛行機に乗るだけですね。本日の機材は B787 です。少しレビューをさせていただきたいのですが、今回は通路側の座席です。なので宝塚ホテルからの景色に背景を変更させていただきます。さてさて、これにて2泊3日の宝塚旅行も終了です。今回10年ぶりで久しぶりの宝塚市でしたが、エレガントかつエキサイティングな旅になりました。まず競馬で外れたのは残念ですが、いいレースが見れてよかったです。ちょっと専門的な話になるのですが、今回の宝塚記念みたいにハイペースでぶっ飛ばしていくレースって近年あんまりなくて、これぞ最強馬決定戦というレースでしたね。負けたパンサラッサも、勝ったタイトルホルダーも、秋が楽しみです。あと、食事ですが基本的におしゃれな、お店が多かった印象なのですが、仁川駅や小林駅周辺はカジュアルに利用できるお店も多くて、大学時代の下宿していた友達が住みやすいと言っていたのを思い出しますね。先輩との事前の打ち合わせでは中華料理も何軒か攻めたかったのですが、定休日だったり時間が合わなかったりでちょっとタイミングが合いませんでした。次回来た時にお邪魔したいと思います。それではそろそろお別れの時間ですね。いつも最後までご視聴いただき誠にありがとうございます。宝塚ホテルからの景色、宝塚、西宮、伊丹、天ヶ崎を縫って大阪湾につながる向こう側と流れる雲と共に失礼いたします。次回もお会いできれば幸いです。最後までご視聴いただきありがとうございます。もし動画が面白ければ、チャンネル登録、お願いいたします。